はいどうもさでございます。はい、ご無沙汰してました。はい、今日も朝早いですよ。はい、今日はですね、函館といえばですね、市電、電車ですね。これを皆さんに紹介したい。はい、ご覧ください。こちらですね、函館の駒場車庫っていうところですね。ここからですね、電車がですね、これ車庫ですんでね、はい、出発するんですね。はい。でこの後ですね、電車出発しますんでね、そのあたりその雰囲気ですね、皆さんにご紹介したい。はい。じゃあまず行ってみましょうか。はい、よいしょー。
はいどうもタでございます。はい、いかがだったでしょうかね。函館の市電、実に素晴らしい。はい、歴史ありますからね。はい、ちょっとね、私もあんまりなかなかですね、自動車でね、移動しちゃうんでね、なかなか乗れないんですけど、ぜひ今度絶対、はい、またそしたらですね、次回、新日プレミアム楽しみに。はい。